どうもこんにちは、ピアソの伊藤のんでーす。今日はですね、こちら、はい、じゃじゃん、見えました。来た名古屋会場来ました。はい、今回は動画に許可をいただいているので、はい、こちらのイベントの様子をね、動画で撮っていけたらなと思います。思います。まずは会場の様子を、ちょっともうお客さん来る前に急いで撮らなきゃいけないので、うん、人が今回、うちらの会場の、そうだね、俺たちが基本にいるとこで、この後ろにこうやってお客さんがいると。マイク持って、こうやってこれが脳の席ですね。はい、面白いこと言ってね、今日も。いや、何も言えない。ジュースも多分飲み放題かな。うん、すごい、ご飯、え、好きなのある？いや、もう全部美味しそう。これがマジで一番食べたいな。食べたい、これ食べて。これおしゃれすぎない？かわいすぎない？このバーガーガチでかわいい。ミニバーガー、しかも食べやすいね、一口サイズで。いいよね。超飯テロなんだけど。わかる。これは同じ種類のやつ。あ、そうだね。基本的にじゃあこの6個のセットか。うん、そうよね。うん、これのやつとこれとこれとこれとデザート。あ、すごい。ケーキかわいい。え、かわいい。なにこれ。超かわいい。わ、やっぱクリスマスだもんな。え、どれが好み？見た目はこれ。見た目これ。いや、でも俺やっぱこれかな。そのサンタさん乗ってるのが一番好きだから。かわいすぎ。モンブランか。え、嘘ついた。俺モンブランも好きじゃないわ。なんなん、ショートケーキ。これでもうちら食べれんよ。あ、そう、うん、やばい、オープニングこっちで撮ったらよかった。絶対こっちやった。今回あれだよね、イベント用に作られた書かれてたやつ。忍者かっこよすぎだろこれ。どこの俳優ですか。ガチでかっこいい。これでいいじゃん。こっちの方が身長高いね。あ、ここ見て、かわいい。プレゼントの中にこれいます。うちにもこれいます。すごい、見て、バッジも全部これ。え、バッジ本当だ。これオフェンスとかで、すごい、全然気づかなかった。芸者だったりとか、めちゃくちゃ全員いるんじゃないこれ。超てっぺんまで高い。うん、超でけえ。じゃあここが控え室になっているんですけど、入っちゃうか。ゲストの方がね、他にもいるので、はい、ちょっと一緒にね、お話しさせていただけたらなと思います。こんにちは。はい、こんにちは。あ、こんにちは。わあ、いる。あ、すいません、ちょっとメイク中なんですけど。してないだろ。してないです。毎度おなじみ、ケンマスさん。ケンメでございます。緊張してるかもしれない。覚えてくれてないかもしれない。そんなことない。昨日かな、なんで来てたんですか。はい、そうですね、昨日それこそ夜コーヒーさんと飯行きました。コーヒーさん、どうもです。はじめまして。はじめまして。こんな覚えてますよ。俺なんかインチャかなんかのテスサーマンの時に、あ、誰かいねえかなと思ったら、ちょうどコーヒーさんっぽいやつを持って、これ呼ぶしかねえ、俺はと思って一緒に練習してましたよ。ヤクさんちょっとメイク中なので、顔がね、顔を作って、髪型も何も整えてないから、うん、整理する気のないメイクコーチが、ちょっとだけ写してもらう。あ、全然、いいんですか。特になんかそんな珍しいもの入ってないと思う。何使ってるんやん。気になるな。一緒、ラブライナー一緒。あ、一緒ですか。これめっちゃいい色で、すごい。超嫌だ。いっぱいある。ちょっとお腹空いたので。はい、ここあるよ。お弁当食べていいかな。食べていいかな。はい、肉、魚、人気的に。ちょっと待って、面白い。肉、魚で分けられてるの。そう。え、どっち食べましたもん。え、まだなんですよ。どっちでも。肉と魚で、これ、4人やけど、1人魚やん。じゃんけんします。あ、私も食べたんで、全然。どっちでもいい。本当ですか。あれ、あ、そうか、あれ肉5個あったよね。え、ちょっと1人、もう1人。誰が食べた。え、消えた。え、でも。2回戦いきますよ。最初はグーじゃんけんぽい。はい、いこうでしょ。お、あー、はい、オッケー、いただきます。はい、てってて、からの肉4つになった。なんだこのマジック。ちょうど入れ替わりました。魚からの肉。じゃあ早速お弁当食べます。はい、じゃあ開けますよ。味噌カツ弁当、名古屋の。オープン。うわー、いいな。やっぱ俺も食べようかな。食べた方がいいよ。お味噌タレ。俺はだって、ゆい、味噌、名古屋のやつ、そうなんだよ。わざわざ買って、毎回、とんかつの時は味噌、だれつけてます。はい。美味しそう。ということで、食べます。はい。マジックしてるの、今。マジック。上？うん。上、下。上、うん、下。あ、下。あ、違う、こっちは上。あ、こっち、こうか。で、こっちは下。で、そのまま、こう持っていくのかな。あ、そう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 。うん、で、
なんか輪っかがお互いできていくんやけど、そこにお互いの紐の端を入れると、これ薬芋がもう結べちゃう。しかも絶対にほどけない。なるほど。理解をできた。おい。やばい。やばい。取られてない。取られてた。皆さん、こんにちは。始まった。始まった。始まった。ありがとうございます。すごい。じゃあ第五選択。何人ぐらい？一応100人ぐらいの会場。会場。よろしくお願いします。さすがです。おっしゃ、入場するぜ。行きますよ。ボリュームも大きくなって。会場楽しんでますか？楽しんでます。今みんなね、なんかトーナメントみたいな感じでチーム分けして戦ってます。で、勝ち残ったチームが俺たちゲストと戦うみたいな感じで。やってるまだもっと向こうにあるんだけどね。まあね、熱気でね、めっちゃ汗だく。暑いね。超暑い。人がいっぱいいるっていうのと、みんなもう白熱してて。うん。超暑いです、うちは。そうなんですよ。いっぱい喋れた？めっちゃ喋れた。さっきね、めっちゃ昔のグッズとかも持ってくれてる。いや、そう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 。それで後でね、動画で出てほしいって言ったらね、いいよって言ってくれたの。嬉しい。なので、みんなも動画に出てもらいたいなと思います。思います。エキシビションマッチ、チームの代表としてまずはハッカーの方がですね、スマホを持って前に来ていただいて、ユイさん行きます？いや、僕実はサバイバーの方が対戦数多いんですよ。あれ、そうなんですか？はい。ってことは行っちゃっていいですか？おーい、行きます。さあ、見失ったか。ただいい形で距離が縮まっていったぞ。はい、見つけてきましたよ。さあ、特質は鬼没採用の純情コーヒーマンが通常1位に入りました。お二人救助の判断です。これがレオに対する正解ではありますよね。素晴らしいですね。さあ、ヨヘ釣り上げるのが間に合った。見事純情コーヒー4人釣りです。なっておりますけれども、じゃあ衣装あるんかい？大丈夫ですか？知らなかった。マリアは分かった。人格なしですか？もしかして。地をやって誰か。あの駅前、なんか駅前、駅前いた、駅前いた。なんと4人目。いやー、目の前の虫が消えた時はどうなるかと思いましたが。昔のグッズをね、持ってきてくれました。すげえ、めちゃくちゃ前だ。こちらのオフ会とかにも、ね、あ、オフ会も行きました。来てくれた、ありがとう、はい、超嬉しい。懐かしくないこと、ね、ってたけど、でもこれめっちゃ好きなんですよね。嬉しい、ありがとう。大丈夫？あ、いいよいいよ。ね、ちょっと本当にひどい。ファンの子に色紙を用意してもらって書きました。ゆいは上手だけど、ちょっとうちが下手すぎる問題、申し訳ない。占い師のコスプレイヤーの方がね、撮影を許可していただいたので、これ全部手作りなんだって。みんな、え、すごくない？フクロウまでこれ羽ばたいてる感じで、羽がね、背中とかもめっちゃすごいんだよ。みんな見てほしい。白もいいね。全然名前でも、すごい、ありがとうございます。はい、ということでですね、お家に帰ってきて、ちょっともう下はジャージに着替えました。はい、今からとても大事なね、儀式があるので、そう、帰ってきたらまずこれしなきゃまずい。皆さん、もうある？出してる？出してないよね。うん。お？お？来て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 。はい。タイ味です。みーちゃんさん、ロコさん。うわー、お待たせしました。帰ってきたよ。ただいま。ただいま。はい。お利口にお留守番できたもんね。お留守番したね、お利口にね。はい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 。あげてるわ。ちょっとこれ。うわ、俺もあげたい。あげたいけど今、上半身着てない。はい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 、可愛い顔見れるかい？はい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 、ちょっと待って、ルーク、ルークも入る、ルークも、もう戦争なんやね、ルークも、はいはいはい、2人も負けてあげるね、戦争してる、可愛いね。
あかわいい。うわうわ来た横取りだ。同じ量あげとるよちゃんと。ちょ、ま、待ってりんちゃんの分はるくん、ちょっとじゃあごめんよ。じゃあるくんおしまい。みんちゃんの分こ、あ、あ、るくんるくんダメ。あ、ちょ待ちなさい。こらんこらん、るくんちょっと待って。ワンちゃん大きい。もうこんなの大変なことになってます。うわうわ、牙が、うわすごいこれ。うわ入ってないんですか。入ってない入ってない風味を味わってるんだ最後の。あ、もうこれ袋がちぎっとる。ダメダメ、おしまいおしまいです。はい、2人とも、はいはい、そしてですね、名古屋ではこちらの生名古屋、うん、これ俺が買ったやつ。ここはゆいさんがいいよって言って。これね、美味しいんですよ。買いました。開けてみますよ。これ嫌いな人もおらんと思う。じゃんじゃん、全世界に人が好きだと思う。これわがちで美味しい。このこういうあんまんみたいなの好きなよね、ゆいね。あんまん、あんまんじゃないこれ。なんか、なんかもちもちした感じのやつ、うん、美味しいですこれ。で、あともう一個がウイローバー。あー、もう名古屋といえばやね。なんかね、昔オフ会した時にファンの子がくれて、うん、もらったわこれ。そう、でめっちゃ美味しいって覚えてて、うんうん、もう一度ね、購入しました。ということでですね、はい、今日は名古屋に行ってね、とっても楽しいイベントをしてきましたね。みーちゃん楽しかったね。うわ楽しくなさそうはい、ということで24日の来週もまたイベントがあるということで、プロ湧いちゃうぜ来週もまたね、楽しめたらなと思います、はい、ということで今日もご視聴ありがとうございました。バイバーイ。バイバーイ。